さあやっていきます。桜大戦実況の、俺は隊長失格の、第3話。俺はおっと、いきなりアニメがどうもアザラシです。音小さいなこれ。あ、隊長だって。ラ族。部屋暗すぎ。なんかこのシームレスにアニメからつながるっていうのが素晴らしいと思う。敵？すごいタイミングだな。まだなんか何の準備もできてないよ。こっちは戦闘パートの準備ができてないよ。マリアさんがまだですわ。マリアが遅れるとは珍しいこともあるもんだなってことで、あ、なんかもうなんか入りがわちゃわちゃっとして、もうなんかマリアに声かけるよな。当然な。どうしたマリア。しかし上がらない。普通声かけるわ。広、でか。これさ、でかすぎてからさ、でかすぎてからさ、米田が例えばこの辺を刺したところでさ、このカンナあたりだと、もう見えんよな、これ。まあ、ざっくりわかるね。築地。築地だ、築地って。マソキヘは河口付近の廃屋街に出現したわ。沈静化する必要が。なるほど、わかりました。よろしく頼むぞ、大神。はい。よし、みんな、全員が集結した帝国怪奇団の力を見せつけてやろう。出動せよ。ということで、行ってきます。いきなりだな。なんか、パート2なんですが。こんなだったっけな。全然そのミニシナリオ部分。A パート、B パート、C パートがなくて。A の後、いきなりサビみたいになっちゃって。ミカサ、違う、ショーゲーマルな。ショーゲーマル発信。昔はこういう飛行船がなんかブームだった時期がある気がする。桜大戦しかり、アークザラト2しかり、あと他の作品は知らんけど。なんか飛行船ブーム的なものがね。いいよね、なんか。かっちょい、どうする、ここまでする。3分。パート3分で切れるわ。ちょっとカンナだけだな。マリアの話だろ。マリアを持ち上げてってくれよ。まあさくら1なんてのはちゃちゃっと終わらせて2入りたいな、早いとかな。1はやっぱキャラがさ、キャラとやぼったいよな。なんとなくな。さくら大戦の魅力はもちろん2、3とこううなぎ登りに上がっていくから。この頃はもう脇地がなんかもう敵としてなんか色違うだけじゃんねっていう感じだもんね。でででオンキリキリバサラウンバッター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 。はいはい。どう、大丈夫大丈夫。動画の入りとしてなんかいきなり始まっちゃってる。なんか何も考えてないんだよな、どうこの桜大戦撮ってる時な。やりたいからやってるってだけ。そこまでだ、クロノスカイ。この無駄クソの第3話を、第3話を超えていく。現れよったな、テートの犬ども。テートっていうな。六派生コーマ人。この青き刹那がすでに解き放ったわ。あれっぽい、マジックナイトレイヤースの、アスコット合ってる。マジックナイトレイヤースのアスコットっぽい。相談してみるか。他は無視していい。よし、じゃあ速攻叩きに行く。桜大戦において経験値とかいう概念ないからな。速攻叩きはそれで落ちたからな、ボスを。ここまで行く。
ルート的には左から行くのと右から行くのがあるけど、右から行こう、見てよ、下から行こう。ダダダダダダッと通常いいてい、どう、いやー強い、一撃必殺。別動体などを作らなくてもいいな。うちも頑張らせてもらうで。遅い、足が遅い、コーラ足が遅い。待機でいいんだよな、待機で。大神とカンナが一気に下から駆け上がるという作戦です。カバウは一応マリアで待機。敵は私が倒すしかない。マリアは玉よけとして使っていこう。スミレさんの位置悪いけど、まあいいや、動け。戦闘やるつもりじゃなかった。前方で前線で切り込め、琉球空手ペンテラリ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 ピン。さくらもこっちでいいんだけどな、あっちでいいんだけどな。マリアの好感度を上げるために蜂の巣になりに行く。一体好感度とは、かばえばね好感度上がっていくんだね。そういうシステムどうかと思うが、かばいまくっていく。気合を入れるぜ。チェスト、チェストって鹿児島じゃないの、薩摩武士じゃないの、ルロ、にわかじ込みのルロ剣知識だけど。ということはカンナは生粋の沖縄人ではなく薩摩から流れてきた人だということが伺えますね。そういうか、そういう勘繰りをしていく。マリアのこれってさ、まあ、とりあえず必殺撃ってみますか。二人倒せるし。スネクーラチか。まあ時代が時代だからね。時代が、ゲームの時代が時代だから、このぐらいのエフェクトしかできない。倒しきれ。まあ、一応倒したか。どんどん行こう。集中していこう。タコ殴りにしていいよ。好感度上げるためにやってるから。テンテラリラリン。大神さんが全部この守りに入ってくれるから。カバウでも永遠にこの好感度上がっていくからな。ちょっとこのシステムどうかと思うわ。でもシミュレーションパート自体がその好感度上げという側面が強い。ダラララ弱っ。どんどん行こう。私が頑張らなきゃ。必殺技の出しを示す必要もないんだよな。あのスパロバアルファとかの実況もね、ちょいちょいしてますけども、あれとかもそのあれとかと比べたら失うものが少なすぎるというか、戦略性が少なすぎるというかね。まああの情景を楽しみながらいきましょう。これはリアルというよりも硬い、そのね、ゲームとしてのあれというよりは、むしろゲームとしてのあれってなんだ、ゲームとして
よくできてるとかそういうところを楽しむものではなくて、シナリオ的にまあ辻褄が合えば OK 的なね、そういうものと思って楽しんでいければいいんじゃないかなと、楽しんでもらえればいいんじゃないかなと思います。これ壊れるの？壊れない？あ、壊れるね。壊れるなら壊したい。うん、ちょっと硬いな。てててれれれてれれてれれれ、足2人足遅い。でもね、このね、桜大戦がね、のシミュレーションがね、おっって思うのはまあ2位ぐらいからね。で3になるともう完全にこういった駒動く感じのシミュレーションではなくなるので、まあそれでも難しすぎてクリアできんわってことじゃないけどね。それも含めて桜大戦。逆に言うとあれだな、あのスパロボとかにもこういう好感度が上がるシステム欲しいよな。誰かが誰かをかばったらこう好感度が上がっていくみたいな、そういうのあってもいいんじゃないかなと思いますけどもね。これ壊す。壊した上で蜂の巣になりに行く。ここで蜂の巣になるのと、ここで蜂の巣になるのどっちがいいかな。こっちで蜂の巣だな。私が頑張んなきゃ。どうもうまいこと位置に置いていけないな。なんだかんだで遅らせるつもりだったマリアが随分と前線に切り込んでるな。この2人なんて全然前に行けてないのに。下からのルートが間違えたかな、もしかして。大神さんがいまいち。まあ、とこれスパロボと違うのは、敵の攻撃食らってもこのなスパロボと比べちゃうよね。敵の攻撃を食らっても気力が上がっていかないから、気力が上がるのはこのカバーをしてるやつだけっていう、気力というかね、だんだん強くなるのは敵の攻撃をもらえばもらうだけ強くなるのはこれでカバーをしてるやつだけだから、もらえばもらうほど弱くなる。まあまあ効くね、まあ、改造とかそういった要素もないもんだからね。だんだん壊していくよ。よっ、よっしゃ。だから負けると倒されると好感度がガクッと下がるから、それだけは気をつけていきたいね。あれ？もう終わり？追い詰めたぞ、刹那とやら。あははは、それで追い詰めたつもりかい。お、子供が。大神さん、逃げ遅れた男の子が。やばいで、大神はん。どうする、隊長？当然子供を助けます。こんなものは当たり前だ。やめろー、もらった。なぜ子供出てきた。ガーッ、戦場で他に気を取られるとは何と愚かな。確かに。そして逃げられると、都合よく蒸気船がある。プシッ、ここまで。今時間を見た、14分。続きやってもいいけどね。続きは次回。俺は気になるからこのままゲーム続けるけどね。
見てる人は1日ぐらい置いてください。もしかしたらまあ動画上がってるから続きを見てください。ほいじゃあまた。